3分3ラウンド、延長1ラウンドあります。組んでの膝1回までなので、終わったらお互い話すようにしてください。じゃあ、黒松。コーナー。ここからは男子の試合をご覧いただきます。フェザー級の3分3ラウンド、延長1ラウンドの試合です。赤梅井大成はチームてっぺん、そして青山田直樹は KSS 県政官の所属です。ラウンドワン、はい、第1ラウンドがスタートしました。左構えが梅井です。ローキックを出していきました。お、はい、お、かなり積極的です。梅井蹴り早いですね、梅井選手。まあ、何しろチームてっぺんで本当に強さを求めて、ね、やってきたという選手です。いい蹴り出しますね。はい、かなり音も、ね、重さもありました。さあ一方の山田は今度は少し距離を詰めていこうかなという感じ。山田が今中央を取っています。ただ手数はどちらかというと今のところ蹴りで梅井という感じ。ミドルを出していきます梅井。さあここは少しプレッシャーをかけていく山田。まずいいプレッシャーですね、山田選手。あとちょっとローブロー。ただいま腹部に攻撃が入りました。選手の状態を確認いたします。少々お待ちください。まあ、今ちょうどプレッシャーかけてさあこれからというそんなところだったんですが、ローブローが入りました。そうですね、まあ、あのサウスポーと、ね、オーソドックスで戦ってて、このインローを蹴り合ってるとよくあるね、まあ、仕方ないと言ったらあれなんですけど、よくあることですね。まあ、このローブローが起きたとき、まあ、自分のダメージが回復する判断って結構、ね、難しいところありますけどね。そうですね、まあ、はい、どうしてもね、あんまり止めちゃいけないっていう気分もね、ちょっと出てきちゃうんで、なかなか全開とまではいかないですよね。まあ、ここね、ちょっと動きがどうかというところですが、あ、ただ、おー、ハイキック、梅井容赦ないですね。ね、いい蹴りですね、梅選手。はい、かなり今日蹴りの意識高いですね、梅はね。蹴りのキレがいいですね。さあ追っていく山田ではあるんですけれども、どちらかというと足キックを出しているのは梅井大成の方です。あれですね、でも梅選手前回の試合も、あの1ラウンドすごいあのキレあるなと思ったんですけど、はい、ちょっと2、3とだいぶ失速しちゃったんで、まあ、そういう弱点をね、今回あのどう改善してきたかっていうのが注目ですね。はい、まあ、序盤からこれ山田プレッシャーはかけているんで、まあ、これがこの後半どう影響してくるかもちょっと気になるところでありますね。そうですね、やっぱちょっと動かされてるんで梅井選手も、はい、なかなかちょっとスタミナ的な心配はちょっとありますよね。まあ、一方で直樹さん、山田選手の狙いはここまでどう見てます？プレッシャーかけてますが、プレッシャーかけてパンチから蹴りにつなぎたいんですけど、なかなか梅井選手が止まってくれないんで。なるほど、つかめ切れてないっていう。そうですね、はい。まあ、山田選手もね、無理にこのラウンド行かなくてもこうプレッシャーかけてみて、相手疲れた頃にもう積極的に行けばいいんじゃないかなっていう気もしますけど。一回話します。さあ山田は相変わらずプレッシャーはかける、どう入ってくるか。で、蹴り、左の蹴り蹴られた時にしっかりインローを蹴り返してるんで、これですね、これですね、はい、はい、これいいですよ。あのだいぶ蹴りづらくなってくるんで相手も、まあ、やられっぱなしをしないっていうのは大事なんですね。うん、そうですね、はい、山田選手の右のインローかなりいいですよ。ちょっと山田の方のプレッシャーで少し梅井が回ってはいるんですが、少しキックの数が減ってきたイメージはあります。さあここは山田が詰める。まあ、多分ちょっとこのラウンドはね、あの、梅井選手の方が見栄えいいんですけど、2、3になってくるとちょっと山田選手のこのじりじりいってるのが生きてくるかなっていう感じしますね。はい、おボディ梅井が打ちました。しかしプレッシャーはたまらずそのままいきます。まあ、梅井なんですけど、もともとは NJKF でやってたんで、あのちょっとホールディングからあの組の注意を受けるシーンが何回かありますね。そうですね、はい、あのやっぱり抜けきれてないというかね、前回の試合も結構それで注意を受けてたんで、はい、まあ、でも今回ね、1ラウンド見るとだいぶ打撃の意識を高めてきたなっていう感じしますね。はい、まあ、今日最初の第1の試合という形になりますが、福井さん、1ラウンドをご覧になってどんな感じでした？そうですね、会見の時にかなり梅井選手が威勢がいい感じだったので、どんな試合になるんだろうと思ってたんですけど、予想を裏切らない感じですね。はい、でもやっぱり足の前の方がちょっと赤くなってるのが気になりますね。赤の方に効いてくるのかなっていうちょっと心配です。この辺りは直樹さんいかがですか？そうですね、あの、まあ、あの
ダメージ自体はね、山田選手そんなに受けてないと思うんですけど、まあ、ちょっと見栄えが悪いですよね、やっぱり、うん、ポイント的な問題では、はい、まあ、2ラウンド、3ラウンドなんで、もうちょい山田選手は手数増やしてくると思いますよ、多分、はい、セコンドからもそういう指示があったと思いますね。あの山田の、おお、ここもハイキックを打っていきます。意外とインローが当たってるっていうところで、うん、インローいいですね、はい、これ効いてきますよ、むしろこっちのインローとか、はい、まあ、だいぶね、右の、まあ、内側ですね、膝の内側あたりが赤くなってきてるのが分かります。おお、距離詰まってきた。ここですね、ここで組みたくないですよね、近づいた時に、はい、まあ、ちょっと後半になると組みが多くなる傾向は実は梅井はあるんですよね。そうなんですよね、これも組みいっちゃってますもんね、自分から。はい、これ癖ですか、何のためにいっちゃうんですかね。まあ、やっぱこう梅井大時代の癖って言ったらそれなんですけど、まあ、でもライズに出てる以上ダメなんで、そんな組んじゃ、はい、あの近い距離での打ち合いがやっぱ苦手ですよね、うん。まあ、ある意味もうここは山田がかなり来てます。さあ詰めています。おー、しかし、お、当てて組むのは良くないですね、これ、まあ、前回の試合も実はちょっと注意が与えられたりというところもあったんですけれども、まあ、このようにそうなる可能性はちょっとあります。山田選手も かなりあれですね、向きになっちゃってきてるんで、はい、まあ、向きにならないようにじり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 プレッシャーかけていきたいですね、はい。おー、近い距離、左を当てていきました。メイで組む、離してミドル、さあ山田が打っていきます。ロキック、多分ね、これ山田選手ね、かなりイライラしちゃうんですよね、近くになるとすぐ組まれちゃうんで、はい、かなりイライラしちゃいますよね。なんか伝わってきますね、かなりイライラしてますね。ミドル、まあ、これですよね、これ注意入りますね、はい。お互いがホールディングがあるということで、互いにイエローカードが提示されました。この段階での減点はまだありませんけれども、繰り返すとこれ減点の対象になっていきます。まあ、これが直樹さんどう影響してくるかですね。そうですね、まあ、これで梅井選手もね、はい、そんなに組みに行けなくなるんで、はい、近い距離でどうなるかって注目ですね、どんどん疲れてくるんで、ここから、はい、逆にこれ山田選手はさ、これでいくぞっていう感じになりますよ ね。 そうですね、山田選手はおしゃれこうじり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 いって近い距離でパンチ膝とかそこら辺につなげていきたいですね。さっくり詰まってきた。投げない、投げないというふうに一言を中央でビドル、さあ強いパンチを打っていきます。入る時の一発の威力すごいですね。ですね、ウェイは持ってます。ただ山田は突進を止めません。さあここからどう、お、パンチから、おお、パンチからキックへつなげました。ウェイスピードありますね、攻撃のウェイ選手ですね、キレがあるですね。はい、ラスト10秒、さあ2ラウンドも残り10秒です。ちょっと足バランス崩しましたが大丈夫。まあ、山田選手はちょっといろいろ出したいですね、ボディ打ったりローブ打ったりと。第2ラウンドが終了しました。さて採点ということでいうと、直樹さん、ここまで1ラウンド2ラウンドどう見ますか。あ、まあ、やっぱ見栄え的に梅井選手につくのかなという気はしますね。いずれも振り分けるとすると梅井選手に行くという感じ。まあ、そうですね、はい、どちらも、まあ、10対10もあると思うんですけど、まあ、どちらかにつけろと言われれば梅井選手かなという感じはしますね。まあ、そうするとこれ山田選手としては3ラウンドちょっとひっくり返さないといけないという感じです。そうですね、でもね、イライラしてね、力んで打っちゃうとね、よくないんで難しいですよね。結構梅井選手もイライラさせに来てるというか、はい、なかなかフラストレーションのたまる戦いだと思いますよ。ちょうどリングサイドで、ね、我々実況席をお送りしてるんで分かりますけど、福井さん、ちょっとこう山田選手の気持ちはね、伝わってくる感じありますよね。そうですね、山田選手があんまりこう感情を表に出すタイプじゃないっていうのが伝わってるので、はい、逆にこう今怒ってるのが、はい、ひしひしと感じられすぎて、逆に怖いですね。確かに怒らない人がちょっとイライラしてるとなんとなく空気感変わりますからね。はい、さあボディからウェイト、さあそして梅井がまたミドル。さあこのちょっとなかなかこうペースがつかめないイライラをどういうふうに山田払拭するか。おお、しかしここはうまくつなげます。梅井のいいのは直樹さん、コンビネーションでちゃんといきますよね。そうですね、コンビネーションいいですね、はい、パンチから蹴りのつなぎ早いんで、はい、かなりいいですね。
山田選手はこうボディとかちょっと上だけになっちゃってるんで、ボディとかローとか打って捕まえていきたいですね。まあ、これ当然セコンドは落ち着け冷静にいけっていう風に声かけるとは思うんですけれども、ちょっと向きになりすぎですね山田選手は。はい、まあ、この辺はセコンドとしてもどういう声かけるか難しいところですね。難しいですね、はい、選手のタイプにもいろいろよると思います。試合の展開もより、詰める山田、しかしそれをうまくかわしながらコンビネーションをつなげる梅井。おハイキック、自分は行きたいという気持ちはすごく山田伝わってきます。伝わってきますね、しかしなかなかそのペースを握らせない梅井のやり方。おお、ここもパンチから、そしてキックへつなげる。これ組みついてますからね。そうですね、自分から行きましたね。梅井選手のスタミナ面っていうところはどう見てます、直樹さん。いやもう結構きついですよ今。あ、そうですか、うん、はい、なんでかなり組み多くなってるんで、これことによると、まあ、お互いにイエローカードもらってるんで、これ以上ホールディングはしてはいけないぞっていうところもあるかもしれません。ミドル梅井打っていきます。だから山田選手もボディ打ちたいですよね、結構疲れてる相手に腹くんで。あ、はい、あ、しかしここいいミドルですね、さらにローキックでつなげようという。おお、ここはバランス崩しました。まあ、うまいもうまく相手の心理状態を読んだ戦いぶりっていうふうに言ったらいいんでしょうね。まあ、そうですね、はい、さあ山田前に、あ、左当てました。梅井ここでブレイク入ります。さあ残りは20秒、さあ山田としては当てたいんですがなかなかうまくいかない、もどかしい展開。乗る、前に詰める、しかしそうなると組んでくる。ブレイク、ブレイク、さあ最後一発打てるかどうか。3ラウンド戦い抜きました。今朝なんかこう気持ちの心理戦みたいなところもある試合でしたけどね。いやなんか正直今の試合面白すぎて息ができなかった、はい、そうですか、勢い止まらなくてすごい面白かったです、はい、どっちなんだろう、やっぱり梅選手なんですかね。終始こう打ってたようには見えましたけど、でもやっぱり山田選手の殺気がすごすぎて、はい、いやちょっとどっちか分かんない、プレッシャーを取るかそれとも、まあ、足キックの数を取るか。ジャッジアキア30対29、赤梅井、まず一人梅井につけます。ジャッジ大沢30対28、赤梅井、2射つきました。下が梅井の勝利。3回28、赤梅井、以上3対0の判定を持ちまして勝者梅井大成。ジャッジ2射が2ポイント差をつけたという判定でした。3対0、梅井大成が勝利をしています。まあ、これで平野良雅戦に続いて連勝という形になりました。解説直樹選手にお越しいただいていますが、この試合の採点、まあ、結果、3対0ということになりましたがいかがでしょうか。まあそうですね、まあ、判定では梅井選手で良かったと思いますけど、ちょっとやっぱ戦い方変えなくちゃちょっと人気出ないですねまあその辺倒すあるいはそのアグレッシブというところでしょうか。そうですね、やっぱ、はい、ね、審判もちょっとね、減点まで取るのってなかなか勇気いると思うんですけど、レフリーももう少しね組み付けに対して厳しくしていってもいいと思いますね。まあ、このあたりはおそらく梅井選手にとっては、まあ、戦う舞台をこう移したところで、まあ、どれだけこのライズにいい適応していくかというところなんでしょうね。そうですね、やっぱまだこの抜けきれてないというか、まあね、イエローカードまでは出てるんですけど、はい、なかなかね減点ってなると審判も取りづらいというか、はい、っていうところもあるんで、こううまくそれをね使ってると言ったらいいんですけど。さあ、梅井のコメントがありそうです。こんにちは、関西から、トップであるために、チームてっぺんに移籍してきました、梅井大成です。今日もね、前回に引き続きちょっと
あんまインパクトはない試合だったんですけど、まあでもフェザーね、あんまりちょっとライズ盛り上がってないんで、ちょっとそろそろ僕も2連勝したんで、まあ、脇役扱いせんと、僕もちょっとだけ次試合順上げてほしいです。お願いします。はい、まあこれからフェザーはね、まあ、こんな試合して言うのもなんですけど、俺がいるから、まあみんなついてきてください。ありがとうございました。最後に俺かっけえな、マジでありがとうございました。ありがとうございました。今一度盛大な拍手をお送りください。というマイクアピールもありましたが、直樹さん一言、今後への期待と。そうですね、まあ、正直、はい、第3試合でこの試合して、マイクよく持とうとしたなと思いますね。まあ、このあたりは、本当に愛ある知ったというふうに取りたいというふうに思います。そうですね、本当に、はい、今後ね、期待してるっていうかね、もうちょい頑張ってほしいからこそなんですけど、はい、第3試合してこの、ね、第3試合でこの試合でマイクアピールはちょっと、ね、あんまりいただけなかったかなって思いますね。今日は忖度なしで直樹さんにコメントをいただいております。梅井大成勝利という結果でございました。